監督、お誕生日おめでとうございます。今年も一緒にお祝いできて嬉しいです。ひそかさん、おめでとうございます。一緒に食べたジンジャーブレッドのこと思い出しますね。明日もいい一日になりますように。おやすみなさい。あんたが生まれてきてくれてよかった。今年もあんたのことだけ好きでいてもいい。相変わらずひそかと寝るとよく眠れる。あんたもそろそろ俺の抱き枕になる気になった。あんたと寝たい。誕生日おめでとうございます、監督。今年も監督と一緒に過ごせて嬉しいっす。誕生日おめっす。みかげさんって役に入ると人が変わるし、演じてもらうの楽しいんだよな。あれ、大事な監督さんの誕生日、俺が忘れるわけないでしょ。今年もおめでとう、監督さん。ひそかおめ、ペンペン気に入ってくれてるみたいでよかった。予備も必要なら取ってくる。もう寝た方がいいんじゃない。ハッピーバースデー。今日は私が監督をエスコートするね。お手をどうぞ。ひそか、ハッピーバーだよ。私も忍法飛び降りの術取得したいね。弟子入り OK？ よふかし。監督さん、誕生日おめでとう。君は俺が守る唯一の女性だ。それだけは覚えておいて。ほら、ジンジャーブレッドだ。甘くなくても食えよ。誕生日おめでとう、ディセンバー。へえ、夜更かし。監督、誕生日おめでとう。今日はこの天魔様が何でもわがまま聞いてやる。ひそかさんに義務部やったらマシュマロと交互に食べてた。どっちかじゃダメなのか。眠れなくなることくらい。監督、誕生日おめでとう。今日は世界で一番可愛くしてあげるから
俺に全部任せてよ。サイコスリーパーは誕生日も快眠中か。ペンペン誕生日バージョン作ったんだけど。天魔の寝言がハッピーバースデープリンセス。今日は僕を監督さんのプリンスにしてください。ひそかさんのお誕生日、猫さん型のマシュマロがあったんですよ。大発見です。監督さんも俺の幸せの三角の一つなんだよ。お誕生日おめでとう。猫語のバースデーソング、密かにだけ特別に歌ってあげるね。にゃんにゃんにゃーん。昨日の三角の夢の監督ちゃんハピバ、今年も監督ちゃんラブだから俺には何でも言ってね。ひそひその誕生日マシュマロアートリベンジだよん。ってまた食べられてる。もしかして俺か。監督おめでとうっす。もっともっとお芝居上手くなって監督を驚かせるね。ひそかさんおめでとうっす。今日シバババババって動きしないんすか。あれ眠れない。監督ちゃんお歌おめ、今年の誕生日こそ二人っきりで過ごさね。なんてな。ひそかさんおめっす。そろそろまたいいぐらいで勝負しね。マシュマロも調達済みっす。おいおい、おめでとう監督。俺に芝居させてくれてありがとうな。拾ってくれた恩は一生忘れねえ。ひそかさん誕生日おめでとう。そのマシュマロに黒蜜かけてみてもいいっすか。まだ起きてんのか。監督先生おめでとうっす。今年も一緒に祝えて嬉しいっす。来年も祝えるといいな。
ひそかさん、おめでとうっす。一緒にお昼寝しに行きましょう。毛布の準備もバッチリっす。誕生日おめでとう。監督の写真、とびっきりの笑顔で収めないとな。はい、チーズ。ひそかさんの誕生日、マシュマロよりも俺の料理の方がいいって言ってもらえるよう頑張るか。子守歌。俺、監督さん、おめでとう。縮まらねえ年の差ってのも味があっていいかもしれねえな。三影、おめでとう。誕生日に限らず、普段から布団で寝るという習慣をつけたらどうだ？お前疲れてるんじゃなかったのか？誕生日なんだろ？化粧してやるから来いよ。今日の主役がバッチリ決めてなくてどうする？ひそかさんの誕生日、あの人クソ左京にいくら怒られても固くなに床で寝るよな。いるだわ。夜更かしはほどほどにしろよ。誕生日おめでとうございます。チューリップの花束を作りました。受け取ってくれますか？ひそかくん、誕生日おめでとう。タスクとマシュマロをたくさん買い込んだよ。ちょっとずつ食べてね。もう遅いですよ。監督、誕生日おめでとう。この劇団に入って芝居がもっと好きになった。ありがとな。見かけの誕生日だから車でマシュマロを買い込んできた。本当によく飽きないな。眠れないのか？体動かせばよく眠れるぞ。監督、誕生日おめでとう。今日は俺がマシュマロココア作ってあげる。またここで誕生日を迎えられて嬉しい。今夜は幸せな夢が見られそう。ありがとう。なんで？君がこの世に生を受け、出会えたことに心から感謝を。誕生日おめでとう、監督くん。
ひそかくん、これは親愛なる友に捧げる祝いの詩だよ。マシュマロはいつもあげているだろう。眠れないのかい？仕方ないね。私が本を読んであげよう。監督、誕生日おめでとう。こうして大切な人の生まれた日を祝える、とても幸せだよ。ハッピーバースデー、ひそか。君の悲しい過去をいつか僕にも背負わせてね。眠れない？かわいそう。